日本語の歌を歌詞を間に挟んでくれたけれども、それはどういう詩なんですか？ご自身で訳されたんですか？それとも訳すわけじゃなくて、野上君が、書いてた、訳したものが初めにありまして、でそれをできるだけこう、自分たちのそれまでに、習ってたことだとか、あるいはその時の雰囲気だとか、あるいはサイントホールの、からの言葉だとか、そういったことを全部こう混ぜて、それでちょっと分かりやすい感じで作っていく。ということは、高橋さんがおっしゃったサイントホールが自分の作品に来るときに、本当のオリジナル、いろんなバージョンの詩をからエッセンスを含めて、自分のメロディーの中に組み合わせて作品にすることがあるって言ったけど、そういうのを今日本語でやってくれたということですね。素晴らしい、パフォーマンスだ。もう一度ちょっと拍手を。こういう日本人の人もいるので、どんどんステージの機会を作っていただいて、新しい歌も聴かせていただきたいと思います。こうしてもう、あと時間が少しになってきましたけれども、パキスタンのそういう祭礼の場であって、皆が気軽に集まれるようなそういう場所であるガルガンでは、踊りもあり、歌もあり、歌でもいろんな種類の歌があるっていうのを大雑把ですが、今お見せしてまいりました。時間がですね、ほんのちょっとだけあるので、先ほどのオリジナルのこのカウバリーの映像と、こちらのきれいな生音の後にもう一度ビデオだとちょっと野暮なんですが、ここはですね、今のパキスタンの音楽、午前中にも水谷さんが見せてくれましたけれども、そういう伝統的な音と音楽と、そしてユーロエシア的な欧米的な音楽を合わせて、まさに今日もフュージョンオブパキスタニアンのジャパンになっていますので、フュージョンミュージックというのがパキスタンでは今一番かっこいい音楽というふうになってテレビで流れています。その番組がコークステージオという番組です。本当に有名なミュージシャンが自分の作品をいろんな形でコラボレーションしているんですが、午前中もお見せしましたけれど、見せてくださいましたけど、もう一度ですね、こちらの師匠であるサイン・ザ・フールさんに敬意を表して、サイン・ザ・フールさんと、あとはロックバンドのヌーリーが一緒にやったバーバー・ブレーシャンの歌である、イクワリフという歌、そしてその次に、カウバリーを出しましたので、今の若手のカウバリー、今のカウバール界を引っ張っていっているラーハト・ファテアリ・ハンというウサーツ・ファテアリ・ハンの後継者がいますけど、彼がロックバンドと一緒にやった映像を見てもらって、現在のパキスタンのポピュラーミュージックのレベルの高さをですね、ぜひここで見て、そのフュージョンを楽しんでいただきたいと思います。ではちょっと。
文中にもね、見せていただきましたけど、もう一度見せさせていただきます。エクアリフっていうのは、一つのアリフ、アラビア語ヒブル語の最初の文字がまっすぐの線のアリフなんです。これにいろんなシンボルを合わせて、अपने आप पढ़िया अज बज बजने मंदर मसीती कदे मन अपने बिच पढ़िया कदे नफ्स अपने नद लड़िया बुले शाह आसमानी उड़दियां पड़ो नहीं कर दे चा उड़ पड़िया